日本が好きな理由ってアニメや旅行だと思われがちなんですが、実はそれだけじゃありません。皆さんはこの国なんか好きだなって思ったきっかけってありますか？今日は私が日本を好きになったきっかけについてお話ししたいと思います。주위에서 일본을 왜 좋아하는지에 대해서 많이들 여쭈어보시더라고요. 改めて考えてみると、それ理由が一つではなく、여러 가지 에피소드가 있고 거기에 따른 이제 감정이 들어가면서 일본을 좋아하게 된 게 아닐까라는 생각을 하게 되거든요. 今日はどうして日本が好きになったか、その理由についてお話ししたいと思います。まず一つ目は日本のドラマと映画なんですけど、中学生の時よく日本のドラマや映画を見たんですよね。日本の作品って必ずなんかハッピーエンディングではないっていうか、この先どうなるんだろうとか、これは幸せな結末だったのかなって視聴者に考えさせる作品が結構多いので、なんかそれがすごくいいなと思いました。요즘의 한국 드라마나 영화 같은 경우 이제 옛날에 비해서 소재도 굉장히 많아지고 결말도 뭐 해피엔딩만 있는 건 아니고 굉장히 다양해졌다고 생각을 하는데요. 私が学生の時よく見てた韓国のドラマってお金持ちの男性と貧しい女性のラブストーリーが結構多かったんですよね。그래서 이제 결말이 조금 한정적이다 보니까 일본 드라마나 영화가 굉장히 신선하게 이제 드라마의 내용도 굉장히 다양해졌긴 하지만 옛날에 이제 자주 보던 게 이제 남자 쪽 오카네모치노男性の 오카와さんが 来て 女性に 水をかけたりなんか 너에게 うちの息子はなんかふさわしくないわみたいな感じのドラマが結構多かったので、ちょっとどうしてもそういう話ばっかりではないけど、そういう話が結構多かったんですよね、ドラマや映画に。それに比べたら日本のドラマと映画ってなんか本当いろんな話があって、それがすごくなんかなんていうの、斬新っていうか面白いなって感じました。あと2つ目は少し個人的な話になっちゃうんですけど、当時の男性のイメージです。私が学生の時すごく人気だったのが 2PM で、その当時結構筋肉のある方っていうか体を鍛えてる方は結構人気だったんですよね。で個人的に好きなのは細くてスッとした体型が好きなので、その当時日本で人気だったのが山下智久とか嵐とか結構細い方が人気だったので、そういう面で日本がすごくいいなと思いました。年を重ねてちょっと好みが変わって、今はちょっとなんて言うんですか、体を鍛えてる方っていうか筋肉のある方がかっこいいなと思うんですけど、지금은 결혼도 하고 있고 또 아이도 2명 있기 때문에 뭐 제 취향 이런 거는 별개라고 할까요? 뭐 관계없는 이야기긴 하지만요. 지금은 이제 취향이 바뀌어서 좀 근육이 있고 자기 관리를 잘하는 사람이 멋있다라고 생각을 하긴 하는데요. 그 당시에는 이제 細くてスッとした体型が好きだったので、日本の男性がすごくいいなと思いました。あと3つ目は日本の音楽です。J-POP ってすごくなんていうんですか、ジャンルがすごく様々なんですけど、女性シンガーの歌声もすごく綺麗だし、歌もすごく上手いなと思って、それですごく好きになりました。その当時に人気あった歌手がゆいさんとか、あと大塚愛さんとか、あと西野カナさんとか、あと誰だったっけ、個人的にすごく好きなのは奥花子っていう歌手もすごく好きなんですけど、韓国のアイドルっていうか女性シンガーって声がちょっと低音の方が結構多い気がするんですよね。일본 사람들은 일상적으로 대화할 때도 하이톤이지만 노래를 부를 때도 이렇게 저음으로 이렇게 내려가는 게 아니라 계속 일상생활과 같은 목소리로 노래를 부르는 분들이 많아서 그게 되게 인상적이라고 할까요? 되게 예쁘다라고 생각했던 것 같아요. 제가 중고등학생쯤에
태양의 노래? 太陽の歌ですか？日本のタイトル、これ合ってるかどうかわかんないんですけど、太陽の歌っていう映画があって、主人公で유이さんが出たんですよね。 거기에서 유이さんが 불렀던 Goodbye Days라는 게 있는데 그 노래를 개인적으로 너무 좋아했어요. 일본 분들의, 일본 여성 싱어송라이터라고 할까요? 그런 분들의 목소리가 너무 깨끗하고 예뻐서 좋았던 것 같아요. 西野カナさんも結構いろんな有名な曲があると思うんですけど、結構前の歌で遠くてもっていう曲があったような気がするんですけど、それもすごくその当時結構好きでよく聴いてました。あと4つ目なんですけど、4つ目は人との出会いです。韓国の実家で私が中学生の時からホームステイの受け入れをしたんですけど、90% が日本の方で、日本の小学生が、多かったんですよね。ボランティアでホームステイの受け入れをしてたので、なんかお金なり、なんかが欲しくてやってたわけではなく、自分が小さい時から日本に興味があって、日本語勉強したいなと思ってホームステイの受け入れを始めたんですけど、日本の小学生でみんな小さいんじゃないんですか。小さいのに、みんな自分の地域の特産品っていうんですか、お土産を持ってきてくれたり、あと海外の料理で多分口に合わない料理も結構あったと思うんですけど、全部残さず食べてくれて本当にありがたいっていうか、日本の方ってすごいなと感心しました。あと5つ目なんですけど、日本のアニメです。日本のアニメってスキンシップが多かったり、あと無理に大人っぽく見せるのではなく、その年齢に合った恋愛話が多いので結構好きです。あと見てるだけでも胸がキュンってする瞬間が結構多いので、日本のアニメっていうか日本のアニメの中に出てくる恋愛話が結構好きです。그리고 일본 애니메이션이 굉장히 좋은 게요. 일본 애니메이션 그 특유의 감성이 안에 들어가 있어서 마음이 따뜻해지는 그런 느낌이 드는 것 같아요. 그래서 일본 애니메이션을 좋아하기 때문에 일본이 더 좋아진 것 같아요. こうして振り返ってみると、私が日本を好きになった理由って一つの出来事ではなく、人との出会い、あと音楽、あと日本のアニメ、ドラマ、映画などいろんなものが重なってできているんだなと感じます。皆さんもきっとこの国が好きになったきっかけっていうのがあると思いますが、もしよかったらコメントで教えてください。今日も最後まで見ていただきありがとうございました。